はい、どうも、はじめまして。皆さんはバックギャモンというボードゲームをご存知ですか？まあね、ちょっと日本ではマイナーなんですけれども、実は世界ではね、3億人以上のプレイヤーがいまして、チェスをもしのぐ人気を誇っているらしいゲームなんですね。はい、まあ実際とても面白いゲームなんですが、今日からね、そんなバックギャモンの、対戦動画をアップしていきたいと思います。ただやっぱこのゲームのこと全然知らないって方が多いと思うんでね、そういう初心者の方にもね、大いに配慮して進めていきたいと思います。はい。で、今日は初回なんでね、このゲームのこと、ルールも知らないって方が結構多いと思います。はい。なんでね、今日は簡単にルールを解説してですね、皆さんに少しでもルールを掴んでいただきたいなというふうに思っています。なんでね、すでにこのゲーム、ルールは知ってるという方は、今日はもうこの後は見ないでも大丈夫だと思います。はい。では早速ルールを解説していくんですが、まず最初にね、このバックギャモンというゲームは非常にすごろくに似たゲームだよというお話をしておきましょう。はい。というのもね、このゲームをすごい簡潔にまとめますと、バックギャモンとはサイコロを振って、コマを動かして、そしてゴールを目指すゲームだよということができます。はい。もちろんすごい簡潔に言えばの話ですけどね、もうこれだけ見たらただのすごろくなんですが、もちろんこのゲームはただのすごろくとは違う面もあります。例えばね、このゲームは2人で対戦するゲームでして、3人以上ではそんなに遊びません。あとはそうですね、このゲームはすごろくと言いますけれども、実は 100% 運のゲームではなくてですね、プレイヤーの実力というものも非常に重要になってくる。そんな、珍しいすごろくなんですね。はい、あと他の特徴としては、このコマって言いましたが、このコマが非常に多くてですね、1人15個もコマがあったりします。はい、そんな感じのゲームなんですが、じゃあ一体このゲームはどうやったら勝ちなのかと言いますと、はい、相手より先に15個すべてのコマをゴールさせると、これを目指していくゲームだよというのが基本になります。はい、そんなバックギャモンで使用するボードがこれなんですね。はい、これがすごろくに見えますかって言ったらね、ちょっと微妙かもしれないんですが、とりあえず、じゃあまずこの三角のギザギザを見てください。はい、この三角のギザギザ全部で24個あります。これがすごろくのマス目です。はい、で、ご覧のようにね、一つのマス目に何個コマが載っててもいいんですね。はい、続いてコマですが、コマはご覧のように赤白15個ずつのコマが並んでいます。で、これ適当に並んでいるように見えるかもしれないんですが、実はこれ初期配置です。必ずこういう風に並べてからいつもゲームはスタートします。はい。で、この画面で言うと、僕が白を動かします。相手が赤を動かします。こんな感じでね、2色に分かれて対戦していきます。はい。では具体的にどういう風に駒を動かすんだってことになるんで、それではですね、ゲームの最初の方ですね、本当の序盤の方だけ、ちょっとだけお見せしたいと思います。はい。ではですね、このゲーム僕の番から始まったということにしましょう。このバックギャモンでは自分の番が来たらまず必ずサイコロを2個振ります。はい。今ご覧のようにね、もうすでに振ってあるんですが、21という目が出ました。じゃあこれに従って駒を動かすんですが、そう言われてもね、じゃあどういう方向に動かしたらいいんだってことになるんで、はい。じゃあ続いて、どういう方向に動かしたらいいかね、駒の動かす方向をちょっと示しますと、僕の駒はこういう風に動きます。はい。ここが一番後ろと考えてください。で、ここからまず左の方向に、移っていきましてですね、一番左端まで行ったところで今度下に移ります。で、下の段では右方向に動いていって、この右下のね、溝みたいなところが目指すべきゴールということになります。はい。それでは、この動かす方向と、あとこのサイコロの目ですね。この2つに従って、この2つに従いさえすれば、どういう風にコマを動かしてもいいんで、では、例えばですね、一例を挙げるんであれば、こんな風に動かせます。はい、このコマを2マス、このコマを1マス動かすと。こんな感じで、2マス動かす、1マス動かすと。これがね、この21という目の意味です。ですから、これはあくまで一例であって、他にも、こんな風に動かしてもいいんですね。1、2、1と、動かしてもいいし、他にもね、いくらでもね、バリエーションあると思います。じゃあ今回はね、ご覧のような動かし方したということにします。はい。そしたら僕の番終了で相手の番。相手の番になったら相手がサイコロを2個振ります。はい。16ということですね。じゃあ相手もこれに従ってコマを動かすんですが、その前にね、相手のコマの動く方向というのもね、覚えなきゃいけませんね。はい。実は相手のコマは僕のコマとは全く逆方向に動きます。はい。つまりご覧のようなね、方向です。はい。これがね、このゲームの面白いところだと思います。自分と相手とね、全く逆方向に動いて正反対のゴールを目指していくんだよということになります。はい。じゃあとにかくね、この動かす方向、それからこのサイコロの目に従って動かすとすると、例えばこんな風に動くことができますね。
このコマを1、2、3、4、5、6、このコマを1と動かすという風にすれば、こうなりますね。はい。これで相手の番も終了で、また僕の番っていう風にね、こんな感じでね、交互に繰り返していきます。はい。なんとなくこのゲーム掴んでいただけたかなと思いますね。はい。それではですね、じゃあ、最終的にどういうことを目指すのかってことをもう一回おさらいしておきます。最終的には自分のコマを全部ゴールに入れればいいんですね。はい。ゴールっていうのはご覧のようにね、僕のゴールはここで、相手のゴールはここでした。はい。じゃあね、いきなり序盤ですね、ここら辺のゴールに近いコマをいきなりゴールさせ始められるのかっていうですね、実はそうではないんです。はい。ですね、ゴールさせ始める前にすべきことがあって、それは自分のコマを全部自分の陣地に入れるということです。はい。自分の陣地というのはね、ご覧のように、ゴール手前のこの6マスのことなんですが、実はですね、まず自分のコマを全部この中に入れてからじゃないと、ゴールさせ始めることができないというルールになっているんです。はい。ですんで、ゲームの序盤ではね、もっぱら、この中に全部自分のコマ入れるぞってことをね、目指していくことになるんですね。はい。以上でね、このゲームの基礎の基礎は終わりです。はい。ただね、あと、コマを動かす上でちょっとした特殊ルールが3つほどありますんで、それを最後に解説して終わりたいと思います。はい。ではまず特殊ルール1ですね。ゾロ目は4回動かせるということなんですが、はい。ゾロ目っていう言葉は皆さん大丈夫ですよね。2つのサイコロの目が同じ目が出ることですが、このバックギャモンにおいてゾロ目は重要です。なぜなら、ゾロ目は4回動かせるというルールがあるからです。はい。例えば、今僕66というゾロ目が出ました。この時ね、ゾロ目の特別ルールで、6動くという行為をですね、4回できるんです。はい。普通だったら2回みたいな感じなんですが、実は4回できる。はい。ですから、例えば、こんな風に動かすことができますね。はい。この4つのコマ全部ここに持ってくるなんていうことができるわけです。はい。こんな感じでね、ゾロ目出るとほんとたくさんコマを動かすことができます。はい。とにかくゾロ目は4回です。例えばこれ66じゃなくて22だったとしたら、2動くという行為を4回できるんですね。はい。とにかくゾロ目は4回。これを覚えてください。はい。続いて特殊ルール2です。敵のブロックには動かせない。はい、ブロックという言葉はね、新しく出てきたんですが、ブロックっていうのはですね、コマが2個以上ある場所のことです。はい、そう考えると、この画面でね、ブロックどれですかっていうと、はい、今矢印で示しました。この画面では赤にはブロックが5個あります。白は3個ありますね。はい、とにかく2個以上あるのがブロック。そして敵のブロックがある場所には動けないというルールがこのバックギャモンのルールです。はい。だから例えば今で言うと僕はね、今66っていう目を出してね。で、本当だったらこの振り出し付近のね、ここら辺のコマをさっさとね、進めたいんですが、今ね、このサイコロの目に従って6動こうとするとですね、どっちのコマもその動いた先に相手のね、ブロックがあると。つまりこれは動けない、いうことになってしまうんですね。はい。逆にね、自分がブロックをたくさん作れば、それだけ相手の動きを牽制できるよということになるわけですね。はい、最後、特殊ルール3。敵のブロットは取れる。はい。ブロットってさっきのブロックと一時違いなんですが、実は正反対のことを言っています。はい。つまり、ブロックって、コマが2個以上ある場所のことを言ったんですが、じゃあ、ブロットってのは何のかって言ったら、コマが一人ぼっちでいるところです。ですから、この画面で言うと、この3つですね。これがブロットになるんですが、このね、一人ぼっちのコマってのはね、すごいね、立場が弱くてですね、相手に取られる危険があるんです。はい、例えば、この後相手の番だとして、相手が46という目を出した。すると、はい。このコマをですね、まず4マス進んで、その後6マス動くという動かし方を相手がしたとすると、僕のここにあるコマがですね、取られてしまうんです。はい。で、取られて場外に弾き飛ばされます。はい、ここですね。こんなとこ行っちゃうんです。はい。で、この取られたコマっていうのは基本的に振り出しに戻ったというのと同じことです。それはね、具体的には次回ね、見てもらえばわかると思うんですが、はい。とにかくね、今日分かっていただきたいのは、2個以上あれば安全なのに、1個、一人ぼっちでいると途端に立場が弱いと。取られる危険が出てきてしまうと。この1個と2個以上のね、大きな差をぜひね、感じていただきたいなと思います。はい、それではですね、今日はこんぐらいにしたいと思います。はい、もうね、なんとなくでもルールが分かっていただけたら幸いです。ぜひですね、次回ね、実践に移っていきますんでね、その観戦を楽しんでいただけたらなというふうに思います。はい、では長くなってしまってすいません。ここまで聞いてくださった方、本当にありがとうございました。